1、センター。こんなとこ入るのかい？さっきもビビりながら入ってったよね。本当か？こんなとこ入んの？ほら、あった。え？ほら、今車出てきた。ここかい？ここ。1台でしょ？うわ、ほんとだ。よかったね。1台ちょうど空いて。2、1、センター。お見事。大きな拍手をお送りください。花火といえばって。でかい。
すごい地面が揺れてる。そこで上げてるから。